にちは。今日は私たちはこちらの西岳小学校に来ております。今から学校の生徒さんたち、また地域の人たち、先生たちと一緒に民間行事の一つである稲刈りに参加させていただくことになりました。とてもありがたいですね。実は西岳小学校は5月田植えの時期も全員で田植えやるんです。そうですね。実はその時期も私たちご一緒に参加させていただきました。で、あの時の泥の中のすごいぬるぬるしたいい感触と、またこう田植えした後のこう緑色の苗がずらりと並ぶ田んぼを見渡してからのその感動は未だに覚えてます。本当ですね。本当にもう昨日のことのようによく思い出しておりますが、そろそろ春に植えた苗が地域の方々やまた生徒たちの愛情で育てられる。今日私たちにどれだけの富を準備してくれているか早く見たいですね。そうですね。そうですね。じゃあみんなで早く行きましょうか。はい、行きましょう。はい。意外と難しいですね。本当にちゃんと力を入れなくて、自分の重力を使ってただ後ろに引っ張る感じですけど、こう慣れたら結構楽しいです。でも全然皆さんより私の方が全然遅いです。皆さんがささささっとすごい早く終わりましたけど、私がまだまだもっと頑張ります。皆さんに追いつくように早めにやります。じゃあ早速やります。話しかけないでください。先生がやり方を教えてくれて、とても分かったつもりで借りたんですが、すごく難しくてキュッといい音してパサッとみんな切れていたけど、自分のはなかなか切れなくて難しかった。3回目からやっと少し分かるようになって、4回目5回目が気持ちいい音が出ました。はい、今日の稲刈り無事に終わりました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、また実は私たちこう田植え、また今日の稲刈りの工程は、私たち普段食べてるお米作りは、全部88の工程からなると言われてますね。そうですね。本当にそれを聞いて、今日の晩ご飯は絶対にもっと美味しくなるでしょう。そう思っています。実は、宮古城は本当に大自然に恵まれています。そこで宮古城の学校でこういう、稲刈りとか、田植えるとか、さつまいもを植える体験できる農作業の体験できる学校がいくつかありますね。そうですね。本当に88の工程ってすごい多いなと思って、ね、今日の稲刈りもだいぶ最後の方かなと思ったら、なんと65番目でしたね。またこれからもいろいろあるらしいんですが、実は12月にこちらの西岳小学校の生徒さんたちが収穫祭も予定していまして、餅つきをしたり、煮たぼや焼き餅などを皆さんが作っていただくということも聞きました。そうですね。それです。とても面白そうで、また食べ物も美味しそうですね。本当にそうですね。はい、ではこれで今日の国際交流のチャレンジは達成しましたね。はい。そうです。達成です。達成。はい。ではまた国際交流のチャレンジまたお会いしましょう。はい、またお会いしましょう。